こんにちは、つつむこです。スーパープリンセスピーチ続きやっていきましょう。さあ、ムカムカ山ね、いい感じで進めてきたのでボス戦もやっていきたいと思います。それではまず4の5ですかね、行ってみましょう。さあ、どんなとこだい。あちゃーやってしまった。さあ、結構なんか早そうで怖い。ここの炎は痛そうだよね、なんかね、トゲトゲしてて。これは熱くはないよね、大丈夫だよね。ほう、ちょっと、あー、これは滑りたい。いいね、楽しい。お、こんにゃろ、あちゃ、あれあーちー、そう、崩れるやつかこれ。ちょっと待って、やば、まずいですよこれ。怖い怖い怖い、危ない。よし、もうちょっと怪しいね、ふわふわしてるとこが。いいのかな、行って。おお、そこそこでかいキラー来るじゃん。で、下側もある。これ上も、あ、今ピコンってなったよね。ちょっとよく、あーちー、下はあれか。うんうん、今の下のこれ意味ある？なんか怪しいな、なんだこれ。怪しいが、うん、これは食べれない。上も怪しいが、後ろのさ、溶岩めちゃめちゃ間違えちゃうんだけど、ここなんか怪しくない？ちゃー、怪しくなかった、くっそめちゃくちゃ怪しいじゃん、あんなの。あ、待って、あそこに1ある。あー、なるほど、久しぶり燃やすの。 OK。 さあ、まずキノピオ、ワンキノピオを見つけました。で、あそこに入り口がありましたと。ん、こっちはどうか。うん、こっちと向こう、ちょっと気になりますね。行くとすれば、まあ、向こう側から先だよな。ここか。飛んでいくよー、私飛べるの。さて、びっくりマークは出なかったね、今。なんか砂で埋まっちゃったぞ、怖っ。あいつちょっと変則的な動きで怖いのよね。んー、ちょっと待って、ちょっとこう気になるよ、上気になる、気になっていくお年頃。あら、なんか間違えたかしら。うん、間違えたかな。あれ、当たりだったらもっとドロロロって出るよね。これちょっと上気になるんでね、こういうの。はい、上はなしと。オッケー。さて、あ、何もなしですか。うん、これ同じとこだね。了解。さあ、ピコピコ来ました。ふわふわにして、はいはいはい、あそこね。まずこれで、泣き笑い、泣き笑いして、ちょっと、むずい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 、よし、ちょっとむずいねこれ。はい必殺ゲージがもうないよ。キノピオ2人目助けました。これまずいまずいまずい、必殺ゲージを、あ、よしよしよし、ここら辺もちゃんと飲み込んでいこう。うん、飲み込んで、はい、あっちーで、ここくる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 、あ、しかもちょうどいいとこに、ほい、イエイ、パズルピース12ピースまで見つけちゃった、ラッキーラッキー。上行ってよかったね。で、またびっくりマーク来ました。ほう、なるほど。ここ下ちょっと怪しいな、怪しくなかった。でもらって、はい、ドンドブン、おお、これでキノピオ助けられましたね、ごっくり。よし、キノピオ全員助けました、やった、初見で全員助けられた。やっぱりあのびっくりマークを意識することすごい大事ですね、これは。ここは上は関係ある？なんだこれ。いやー、なんか関係ありそうだから上行こう。
なんこれ。上行けと。上行ってみました。ん？気になるが。下気になるが、まあ行ってみますか。これは？はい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 。登っていくけね。まあ、どっすんがある。あ、やっちゃったバカ。バカしたー。どっすんって言ってね、動けなくなっちゃうよ。これはなんででしょう。なんかやられてんのかな。ほらドスンって言ってね、動けなくなるの。ちょっと待って。あー怖い。あー無理だった。な、誰がドスンドスンしてんの。もうどこにいる。うわびっくりした。くそ。はいはいはい、これでいいのかな。誰がドスンドスンしてたのか結局分からなかった。おい、びっくりした。飲み込んでいってと。キューちゃんがいる。キューちゃんが、わーい。キューちゃん、あれ、あ、キューちゃん倒しちゃった。ん、上は別に何もなしね。ヒューン、落ちていく。よっしゃー、食べた。ニコニコしとこ。ごくんごくんごくん。よし、これなんか怪しいが、上登っていった方がいいのかな。まあいいや、まあ、気にせず行きましょう。もうキノピオたち見つけてるし。おーし、オッケー。さあ行きましょう。なんかだんだん精度悪くなってない。なんか1連続で続いてない今。おかしいな。さあ次ボスですかね。タッチゾーン、タッチペン使うゾーン。カサー、ということでこれ行きましょう。タッチペンの代わりのマジックどこ行った。ちょ待って、やばいやばい、ハサミじゃ無理。え、ちょっと待って、あ、これでいきます。ペンがありました。はい、何こする系。あ、この岩をタッチする系だ。岩をタッチしろ。ピーチは傾けても何も問題なし。おお、いいぞ。テレサと同じ感覚だねこれね。おらおらららおらららららめちゃくちゃタッチしてます、頑張って。おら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 、岩を当てないぞ。よし、これはそんなに難しくはなかった。イエイ。さてここはどんなとこ。この向こうにでっけえ芋虫がいるかさ。怒りながら地面の変なバネに重い体重でもかければ、あとはひっくり返ったところで弱点を踏んづけてやれかさ。臭い煙は放っておくとダメージを受けるかさ。竜巻で防げる？吹き消せる？なるほど。オッケーオッケーオッケー。なんか同じ感じですね。このステージの総集編みたいな感じだ。あ、花ちゃんじゃん。花ちゃん久しぶり。花ちゃんキノピオで遊んじゃダメよ。痛い。なんで痛いの顔するの？おい花ちゃん。ちょっと待ってね。なんこれ。どうしたらいいんだ。怒りでこう踏め。あー、なるほど、はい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 。で、あ、これか。よーし。面白い。怒った怒った怒った、おお怒った。ちょっと待って、あ、やべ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 、ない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 、どこ行っちゃった。おお、早っ。ちょっと待って、お、めちゃくちゃめちゃめちゃもらえ。ちょっと待って。ポイントむず。来い。よし、
来た来た来た、あら顔面蒼白花ちゃん、おもろで、ちょっと回復しとこ。怒ってる時はあんまり、よし、オッケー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 、来るぞ。ダメだダメや、早すぎる。くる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 、くそー間に合わへん。来るぞ多分。あれ来ない、はい、あぶね、くそ、ちくしょう、来る、はい、早かった、よし、これは大丈夫、おらとーんよし、難しいバージョン来るぞ多分そろそろ、あらあー来た、あちょっと待って、臭い煙は吹き飛ばして、くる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 、いた、さあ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 、逃げてと、あまたまた煙が、煙が充満してきた、よし、来る、うわあ自分が、はい、どうだ来い、よし、ポンポンあとに臭い煙を吹き飛ばせ、おい花ちゃん花ちゃんどこ行くの、ドゥーン、あの赤い状態でやっちゃいたいけど、いないか、まず煙をちゃんとやって、ドン、さあ来い、あれ、はい、来い、ほらよし、赤い状態、え、赤い状態無敵じゃねえかよ、なんだよ、ちょ待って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 、ないぞ、よし、あー、うそ、え、絶対ミスれない、ドン、もうないよ、これ、ここ、よーし結構ゲージギリギリだったな、やりました、イエーイ、キノピオ助けたよ、お、また来ましたよ、すやすや、むにゃむにゃ、また出た、じっちゃん会いたいよ、今どこにいるの、しくしく、しかしお前さんは不思議な子よの、あんな山奥で寝そべって何をしていたんじゃ、ついに見つけたぎゃ、おいじいさん、おとなしくその子を渡すぎゃ、ピカー、お主ら何者じゃ、やめなされ、この子に何をする気じゃ、やめなされ、あ、傘が傘、うおほほほほ、誰だあの傘、悪者魔法使い、やったぎゃ、これでご主人様にいい報告ができるぎゃ、うほうほほほ、そうか、そうやっておじいさんから傘が取られたってこと、うーん、でもなんであいつらはオイラを捕まえたがっていたんだかさ、オイラ何も悪いことしてないのに、畜生かさ、おっと、のんびりしてる場合じゃなかったかさね、さ、少し休んだら悪者退治を続けるかさ、そしてどこ、スイスイビーチ、次はビーチですね、バカンスですかバカンスになりました、そう、ちょっとお店見たいけど530じゃあんまり買えないかな、で、
買うものも別にないっていう感じ。ここら辺いつ解放されるんだろうね、これちょっと気になるけど。まあ買えるものがないということで帰りましょうか。はい、ということで今回はね、あのキノピオ助けもないですし、いい感じに進むことできました。ということで次回はね、エリア5のスイスイビーチ遊んでいきたいと思います。よかったらまた次も見てください。それではツチノコでした。最後まで動画を見てくれてありがとう。おすすめ動画もよかったら見てね。チャンネル登録まだの人は登録もお願い。ゲーム以外の動画は実写チャンネルに投稿してるよ。遊びに来てね。